アタボチャンネル。皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。アタボです。はい、今日はね、残念なねことが起きたんですよ。その悲しいお話をねちょっとしていこうかと思います。そのテンションで話したら莫大な長さの動画になってしまうので、いつも通りやっていきたいと思います。これからブルーな話を、ブルーなトレーナーを着てしていくんですが、その前にお知らせ。あらららららららあらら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 、あら、顔がお揃い。本格的にイエティになった三四郎、こちらのぬいぐるみを2月に発売しようと思っています。もうね、本格的にイエティになってしまいました。新しいバージョンの三四郎も発売するかもです。ぜひオンラインストアの方をご覧ください。というわけで、インスタをね乗っ取られかけました。私のねこちらのインスタグラム、2日ほど大変な目に遭いました。週にね2回ぐらい、お風呂場でね半身浴をしている間に300から400ぐらいいいねをお返ししているんですが、さあ始めようと思っていいねをつけ始めたら、警告みたいな文章が出てきて、あなたはもういいねがつけられないという趣旨の文章が現れて、その文字はどうやっても消えなくて、ちょっと意味が分かんなかったんですね。上限があるとは聞いていたんですが、一つしかつけてないのになんでっていう謎だったんですが、バグかなと思ってその日は諦めて寝ました。いいね以外の機能はその時はまだ使えました。そして次の日の朝起きて、まだダメだったんですけど、5時間ぐらいしたら一度治ったので、あ、大丈夫かなと思ったんですが、30分ぐらいしたらまた同じ状態になりました。ネットでねいろいろ夜な夜な調べたんですが、バグがあるとそういうことが起きるということだったので、まだダメなのかなと思っていたんですけれども、ここからです。インスタからあなたの ID に誰かがアクセスしていると警告が来たんですね。それは一度ではなくて何度も何度も何度も、よくわからないし怖いし、まあ、わけわかめでヘルプセンターから連絡したんですね。なんでかわからないから。はじめはいいねだけだったんですね、使えない機能が。投稿ボタンもダメになりました。ボタンが押せなくなってきたんですね、いろんなところの。これはちょっと危ないんじゃないかと思いまして、まだストーリーだけは使えたので、ストーリーに今起きていることを書きました。フォロワーの皆様に状況をお伝えしたんですが、そしたら私以外にも同じ状況の方がいらっしゃったんです。私以外にも2人同じ状況の方がいると分かりました。どこのね地域でログインしたかという記録がインスタではね分かるみたいなんですよ。 S という場所でログインされてます、ログインしようとしてる人がいますよというメールが来たんですが、私は S というとこに住んでいないので、完全に他人のどなたかが無理やりログインしようとしていた。具体的なことを言うと分かる方には分かってしまうので、細かいことはちょっと言えないんですけれども、イービルのファンが狙われた。理由も分かっていますが、これはね公共のね動画なので言わないでおきます。まあそれでね、理由も犯人もコナン並みに分かってはいるんですが、証拠っていう証拠はないので、まあ想像の中で確定ランプがついたみたいな感じではあるんですけれども、まあ間違いはないと思ってます。私は分かってますよ。私以外の2人の方も分かっています。超絶怒りと悲しみで2日間ねもう真っ青でしたよ。もう半分ね諦めていた頃に、この番号でログインしてパスワードを変えてくれというメールが来たので、急いでそれをやってなんとかログインすることができました。こんなねひどいことをしてはいけないですよ。本当にね悲しかったし、たくさんの方が心配してたくさん DM をくださっていて、でも見れなくて何とも言えないもどかしい気持ちになりましたね。今はね見えるようになってはいるんですけれども、あの日の悲しみはもう忘れられないです。
でもね、こういうこと結構あるそうなので、もし同じような誰かがログインしようとしている、ロックがかかる、いいねが押せない、ストーリーが見れない、 DM が開かない、そういうことがあったときは、いち早くインスタのヘルプのところから報告する欄があるので、ひたすら送った方がいいです。なんとなくですが、細かく何度も送った方がまだ助かる可能性があるような気がします。一回送ったからいいっていうのはちょっとないっぽい感じがしたので、もし同じようなことが起きたら、たくさん連絡をしていち早く助けてもらえるようにしたらいいかと思います。本当にね、辛かった。そして心配してくださった方々、ありがとうございました。これね、肩幅がね、こんなにあるわけじゃなくて、これ大きいからね、こう見えるんで、ちょっとすごい肩幅の人みたいに見えるんですけど、その辺だけはちょっとね、ほら、本当は肩幅これぐらいなんですけど、本当はね、肩幅こんなもんなんですよ。だけどね、洋服が大きいんで、こういう風に引きつっちゃうと、肩幅めっちゃある人になっちゃうんで、ちょっとね、勘違いしないようにしていただきたいんですけれども、ね、怖くない？ほら、超肩幅ある人みたい。これがね、解決して、まあ良かったと思っていた、矢先、次の日に、うちのバイクが、事故にあって、乗れなくなりました。最悪ですよ。もう、嫌なことの連鎖ですね。こっちがね、まっすぐに普通に大通りを走ってるところを、こっちから出てきた車が、進路を塞いで、無理やり、ぶつけさせたみたいな感じですね。だから、完全に、こっちが不可抗力で、どうしようもない状態。つまり、突然見えないところから、車が出てきて、道を塞いで、行き場をなくしてぶつけさせたみたいな感じですね。だからね、怒ってます私、本当に。だってバイク直したばっかだったのに、去年全部直したんですよ、あと5年乗れるようにって思い切って。こっちもね、止まってるとこでぶつかったわけじゃないのであれなんですけども、向こうが完全に悪いので9対1でうちが1悪いってなってますね。今年の役を全部ここで使ったと思いたいと思います。こんな辛いことがあって、だいぶね、しょげているんですけれども、あと今年、11ヶ月、残っているので、めげてはいられません。気持ちを入れ替えて、頑張って、やっていきますので、グッドボタン、高評価、チャンネル登録をぜひ、よろしくお願いいたします。本当に、よろしくお願いいたします。というわけで、では、また、次の動画でお会いいたしましょう。